皆さんは超高齢社会という言葉を聞いたことがあるでしょうか。我が国を含めて先進諸国では高齢者の割合がどんどん増えていき、これが社会不安の元になっています。私たちニューではこの超高齢社会を切り開くためには個人の脳の活動、心身の活動を高いまま維持するということがとても大事だというふうに考え、新しいソリューションを提供することにいたしました。それが ABC というサービスになります。私たちが提供するのは脳のトレーニングのサービスです。ただし通常の脳トレと違うのは、このような簡便な新しく開発した脳の計測装置を頭につけていただいて、実際に自分自身の脳が働いているかどうか、これを確認しながら行うという非常に新しい革新的な方法です。これを行うことによって老若男女全ての方々の脳の機能を高め、認知的な働き、例えば社会の活動性を高め続けることができるというふうに考えています。脳のトレーニングというのはあくまでもトレーニングです。体のトレーニングと同じで毎日根気強く続けることが大切です。長くやる必要はありません。短い時間で結構です。脳のトレーニングをした結果、例えば私たちが期待をしているのは、高齢者の方々がより元気になって社会の中で活動活躍することができる。今働いている人たちがますます元気になって、より一層自分の能力を伸ばし、社会の中で自由活発に活動できるようになる、こうしたことを夢描いています。